はい、こちらご覧いただきありがとうございます。こちらロビンエンジン EY442B というタイプになります。足馬力ですね。こちら、はい、富士重工の EY44 というタイプです。ロビンエンジンです。汎用タイプのエンジンですので、これはガソリン仕様になります。はい、ちょっとこちらバッテリーがないので、指導用バッテリーで今つないでます。はい、それではこちら始動テストします。いきます。